放課後等デイサービスは市町村発行の受給者証があれば9割が自治体負担となり1割が自己負担になる制度です。利用料金として負担いただく金額は世帯所得に応じて上限額が定められています。障害福祉サービスの自己負担は所得に応じて負担上限月額が設定され、利用料の1割と負担上限月額のいずれかの額の小さい方が1ヶ月あたりの利用者負担額になります。利用料の1割が負担上限月額を超える場合は、負担上限月額以上の負担は発生しません。利用例です。月曜日の放課後、月に4回CREDOを利用。小学校からCREDOまでの送迎、CREDOから自宅までの送迎を利用。4回利用した中から1割をご負担いただくので、1ヶ月のご利用料金は合計3200円になります。次の利用例です。週に3回、月に12回CREDOを利用。小学校からCREDOまでの送迎、CREDOから自宅までの送迎を利用。負担上限月額が4600円の場合、ご利用料金が超過しても4600円です。ご不明な点はお気軽にお問い合わせください。